はい、どうも、りょういちです。それでは、7 days to die、やっていきたいと思います。104日目のね、朝になりました。あと1日でね、まあ、次の報道が来るんですけど、今回はね、ここ、廃墟の町でね、町得て探しですね。この廃墟の町をね、もうしらみつぶしに、一つ一つのね、ブロックブロックをね、見ていって、細かく見ていってね、リュックとか、まあまあ、見つけれてない物資とかをね、全部もう、根こそぎ漁ってね、行きたいと思います。よし。とりあえず、まあ上の方から、北の方から攻めていこうか。北のブロックからね、この辺から順番に攻めていこう。こういう左からね、順に攻めていこうか。まあ多分一回じゃ終わんないからね、分けるかもしんないけどね。あとはまあ、敵の襲撃とかにね、襲われたらね、長くなっちゃうかもしれない。まあどうなるか、その辺はわかんないね。とりあえずまあ朝だから、ゲーム内的にはね、1日ぐらいで探索は終えたいけどね。よし。まあリュックだな。とりあえず一番はリュックだよね。リュックが見つかるかな、うまいこと。道端に落ちてることも多いからな。そこを見逃さないようにするっていうのはなかなか難しいよね。ここか。一番北の方のブロックはここだね。よし。結構ワンブロックワンブロックもでかいからね。あ、犬いるじゃん。早速犬いるじゃん。犬はもうスナイパーライフルで仕留めておこう。ダメージをもらいたくないからね。あ、弾が入ってなかった。どこ行った？あー、見えない。見えないな。くそ。あ、いたいたいた。あ、来たか。よし、オッケー、危ない。うわ、危ない、危ないなぁ。ビビったぜ。よし。あとね、今回クロスボウの爆発のエクスプローディングの、矢もね、ちょっと威力を確かめようと思って、持ってきました。どれぐらい強いのか。まあ、拠点が壊れちゃうからね、あんまり使う予定はないけど、まあ、それでも威力がね、かなり強いんであれば、使ってもいいかもしれない。よし、まずはノーマルの雑魚に一発ぶち込んでみよう。おー、派手に飛んだ。そして死んだのか、お前は。あ、死んでる。あ、横のやつも死んでんじゃん。あ、強え。超強え。こんなに強かったのか。陰性陰でも。半端ない。半端ねえ強さ。しかも結構な範囲だったよね、今。横のやつも離れてた割には、死んでるから、即死だったから、なかなかにいいんじゃないか、これは。よし、お前はどうだ？あー、死んだー。死んでいる。強えぞ。これはいけるかもしれない。エクスプローディングいけるか、これもしかして。あとは、距離だ。距離をちょっと見てみよう。あー、後ろのやつにはヒットはしてないか。人はしてないな。集まってきたな。あ、警官も集まってきたな。やっぱでも爆発だからな。音もヒート値も上昇もありそうだしな。ちょっとブロック破壊はどうなんだろう。あれに、あの街灯に撃ってみよう。あ、ブロック破壊はさほどだな。ちょっとしか削れてない。200ぐらいしか削れてないな。コンクリ、あ、いけるかもしれん。これはもしかしたらエクスプローディング。ちょっと警官は？警官に試し撃ちするか。さすがに警官は死なんかな。よし、行くぜ。食らいやがれ！どうだ？あ、死なんない。一撃ではない。2発。あ、死んだ。2発で死んだ。自爆、一発で自爆入って、2発で死んだ。強え、強えぞ。そして地面もね、そんなに削れない。おお、いいね。まとめていくぜ。あ、デブは生きてるか。今の感じでデブは生きるんだ。体力高いやつは、まあ、直撃じゃなかったら死なないか。さすがにね。なるほど、なるほど。でも、強えな。強えことには変わりねえぞ。そしてブロック破壊も、そんなにってことは、いけるかもしれん。これは。いやー、強いな。エクスプローディング。うん。
室、ブロック破壊そこまでだから、まあ闘技場ぐらいだったらね、全然大丈夫だね。さすがに拠点周りではね、あれだけど、使うのはちょっとあれだけどね。まあ闘技場だったらまあ別に壊れてもまあいいしね。これぐらいのダメージ値だったら全然持つし、いけそうだな、これは。これは来たぞ。いけるかもしれん。よし。じゃあ弾はもったいないからな。これ温存しておこう。よし、これは、次のホードでもね、使っていこう。よし、あとはスチール。スチールクロスボウももしかしたらさらに強くなってるのかな。600にしたからね、あのクロスボウ。前回まではまだ600じゃなかったんだよね。微妙に。だから、もしかしたらちょっと使えるかもしんない。でもな、連射速度とか、命中精度を考えたら、普通に銃とかの方がいいからな。まあ、弾は何種類も使うのは大変だから、多分爆発でいくかな、クロスボウは。そしてリュックを探そう。地面にはあんまりないか。とりあえずこの建物から見ていくか。あるのか？あったわ。リュック。よしよしよし、あるぞ。間違えて見つかったら終わりだからな。こういうの1個目で見つかったりしたらね、すぐ終わるよ。この動画。あ、見つからん。まあ、そう簡単にはね、見つからんよね。ちょっと見たリュックはもう破壊していこう。紙か。紙は一応持っとくか。紙だ。リュックが地味にこういうとこあるからな。そして金庫。金庫も一応ね。紙か。あ、いらない。あ、ポテト。いらないか。よし。あとは上の階はどうだろうか。よいしょ。あれ？このデスクの上には乗せれないのか。よし、上の階。デスクが多いよね。廃墟の街って。デスクとロッカー？キャビネット的なやつね。リュックはないな。本棚はあるけど。あ、リュックあったな。あ、エイドキット。よし、リュック2個目。あー、外れ。よし。屋上か、あとは。さあ、上にはリュックがあるかな？リュックはない。なさそうだね。ないね。OK。よし、次行こう。ここはクリアだ。あと、スナイパーライフルも威力をね、確かめたいな。インセインでのスナイパーライフル。警官に何発でね、ヘッドショットで死ぬのかわかんないからな。警官もう一体ぐらい出てきてね、試したいよね。そして、ここに、まあ、一つのブロックが、こう、四つのね、あれに分かれてるから、まあ、だいたい四つぐらい建物がある感じだよね。だから順番にそれを見ていこう。ここはまあないけど、池の周りにたまにリュックとかね、落ちてるからな。なんだ、蜂か。ないか、リュックはないな。瓦礫が多すぎて、判断しにくいな。リュックかどうかの判断が難しいよね。あー、デブがいるか。次はじゃあこっちの建物か。これはちょっと期待値が薄いな。リュックの期待値は非常に薄いぞ。もうほとんど何も残ってないもんな。上。あー、ないな。あ、本棚か。本棚ぐらい。本棚と金庫だな。よいしょ。あー、金庫か。リュックが欲しいな。そして金庫。中身は、あ、ドリルのレシピ。それだけだね。リュックなしか。リュックないね。あー、残念。次行こう。次はあっちだ。あっちもちょっとしょぼい。しょぼそう。どうだろうか。崩れててね、下に埋まってる可能性もあったりするからな。わかんない。まあ、そこまではもう見てらんないから。果たして、リュックは1階部分にはないかな？
ああ、ないな。1階部分にリュックはありません。じゃあ上の階、よいしょ。結構広めの建物だけど、ほとんど壊れてる。よし、こっちから侵入だ。デスクがあって、キャビネットにピストルブック。ガンセーフがあるだけか。この建物は前も見たな。これも意外と結構あるな、ここの付近にはね。さあ、中身は。あー、しょぼいな。紫、ショットガンパーツ紫だけどな。まあ、紫も別に、今となってはそこまで必要ではない。上の階、一個ぐらいリュックあったんじゃない？なかったかな。この建物にリュックが存在しなければ、この建物をもう漁る必要はあんまりなくなってくる。金庫か。あー、ショットガン。よし。上？はしごが壊れてて、上がれないし。ちょっと、こっちから上がるか。屋上も期待薄だな。死体ぐらいだよね、屋上。おそらく、あー、死体だけか。リュックないな、ネイルガンのパーツか。残念。死体だけだ。リュックなしか。この建物はリュックないのかな。前も多分なかったと思うしな。まあ、金庫は2個か。ガンセーフと、まあ、ちっちゃい金庫があるから、あれだけど、まあ、今はそんなに必要ではない。スナイパーライフルとか AK の完成品、ね、紫の完成品が見つかるんだったら別だけど、そうそう見つからないしな。よし、とりあえず、ここの1ブロック目クリア。よし、2ブロック目行こう。よし、2ブロック目。さあ、リュックいきなりあったよ。わー、残念。ショットガン、ショットガンのパーツか。他にリュックは落ちてないかな。ここも建物があるね。2個。壊れかけの建物。リュックないね。あ、あれは、ダッフルバッグだ。よし、どうだ。あー、外れだ。ないか。待ち得ては見つかりません。そしてスポーツバッグ。あー、ダメか。こういうところにあるからね、本当に。見落としがち。今のなんてほとんど瓦礫とね、同化しててわかんないよね。あー、これさっきと同じ建物じゃない？なんか、同じ感じするよね。あー、同じだなー、きっと。そして上。よいしょ、同じように登ってるし、ゴミも同じ位置にあったしな。全く同じだ。期待薄だ、これはもう。あー、弾か。まあ、デスクには一応弾とかが入って、てるから、まあまあ、あ、こんなとこに本棚あったのか。そして金庫。あー、しょぼいな、しょぼい。この向こう側も何もなかったよね。ないね。そして上だよね。上には何も、ちっちゃい金庫があるぐらいだったから一緒だな。諦めよう。ちっちゃい金庫はもういいや。まだガンセーフは見る価値あるけどね。ちっちゃい金庫はそこまで見る価値ない気がするな。そしてここ。ここほとんどもう何も残ってない。原型が何もほとんど残ってないぞ。あ、でもちっちゃい金庫だ。ちっちゃい金庫か。他は？あー、本棚。本棚とデスク。ほとんどマジで何も残ってない。しょぼいな。あ、ハンティングナイフのレシピだ。ハンティングナイフのレシピは確かまだ持ってなかったな。持って帰ろう。
これぐらいか、しょぼい。しょぼいな。やっぱ道端にある可能性の方が高いか。あ、犬がいる。ショット始末。あ、一撃じゃない。スナイパーでもやっぱ当たりどころか。犬が一撃じゃないとなると、スナイパーで一撃じゃないのは痛いな。そして警官たち、ゾンビが集まってきましたね。一旦とりあえず警官とやり合おう。スナイパーライフルが警官何発かな？ヘッドショット何発でやれるのかっていうところだよね。これによってはね、本当に次のホードがね、大きく、動くことになるからね。あいつら邪魔だな。あいつらは、いや、まあいいか。先に警官やるか。よし、来いよ。ほっ、一発。外した。二発、雑魚ガード。リロード入れて。あ、自爆モーション入った。三発。あ、自爆したか。二発で自爆入って三発じゃ死なない。これはちょっと自爆させないっていうのは難しいな。なかなか。的確にヒットさせないといけないからね。厳しいか。お前らと戦ってたら時間がいくらあっても足りないな。よし、次行こう。次のブロックへ。ここは警察署があって、まあガレージか、あとは。ほとんどないな。警察署は前見たから、まあ屋上もしかしたら何かあるかもしれないから、屋上ぐらいだな。見るとしたら。多分中身復活してないの。ほら、エンプティーだから復活はしてないな。見たやつはまだ復活してないし、近くでね、サーチとかしてたら多分近寄ったりもしてるからね。復活しないんだよね、おそらく。この辺リュックはなし。ないか。このブロックは建物少ないぞ。ああ、そしてスポーツバッグ。さあ、どうだ。ああ、フラッシュライト。なかなか見つかりません。次は、ここだ。あれ、ここはどうだ？この建物は、さっきとは違う感じだな。あ、あるあるある。いいね。さあ、どうだ。あ、帽子。帽子だけか。結構広いぞ、この建物は。しかも、原型が残ってる。てか、これは何なんだろうな。これ、何なんだろう。地雷じゃないよね。怖いからな、あんまり近づけないんだよね。そして、こっちは？リュックはないか、トイレか。まあ、トイレはいいか。リュックもないね。ん？ゾンビが近づいてきているな。そして2階に上がろう。ちゃんと階段が残ってるね。あるか、リュック。リュックはなし。スパイダーの声が騒がしい。リュックはなし。こっちは金庫があるぐらいで、リュックはなし。カヤのレシピ。さあ、上の階へ行きましょう。屋上かな、次が。よいしょ。さあ、屋上に出てきたけども、屋上ではないか、まだ。結構扉がいっぱいあるな。本棚。お、スパイククラブのレシピ。これはウェポンスミシングがついに100になったぜ。よしよしよし。オーケーオーケー。リュックはでもないな。こっちはどうだ。あー、ガンセーフがあるだけか。あー、ダメだ。そして屋上か、ついに。まだか。まだ屋上ではない。あ、室外機。リュック、リュックじゃない。鳥の巣。リュックないな。マジでリュックない。あ、登ってきてるし。お前どっから登ってきたの。よいしょ。そんなにやられたかったのか、殺されたかったのか、お前は。一応屋上見に行こう。
と死体か、死体だけだ。リュックないな、リュックないな。意外と1階にあのスポーツバッグがあっただけか。それだったらまあ上に来る必要もあんまりないな。もう待ち得てだけだから。ガンセーフもね、期待値はそんなに高くないからな。よし、 OK。 あとは警察署の上か、ちょっと調べよう。よし、警察署の上に行ってみよう。ここ怖いな、あいつらにこのフレーム壊されないかな。やばい、急げ急げ、止め、危ない。警察の署の屋上は何もなかったです、残念ながら。マジかよ。ないな、さすがになかったか、この屋上は、特に。なんとかして降りれないかな。これはちょっと骨折しそうな高さだな。ちょっと中から。中も危険だな。どうやって降りよう、これ。よし、くり抜くか。おう。よし、この高さだったら大丈夫かな。ダメだった。結構高かった。ダメージ食らった。骨折したわ。まあまあ。いいか。骨折ぐらい。よし。でも骨折したから、ちょっとの高さでもね、あれ食らっちゃうな。ダメージになっちゃうから、慎重に行動しないといけなくなった。このブロックは終わりか、じゃあ。ガレージ見たし、警察署見て、あそこも見て、OK、次のブロックだ。あー、そしてここはマンションか。マンションとか一番あれだな、探しにくいな。マンションにリュックってどっかあるのか。でも建物内、部屋の中にはおそらくないんだよね、リュックは。ほとんど。おそらく、屋上か。あるとしたら屋上だな。屋上を見に行こうか。マンションって久々だな、しかし。今まで結構オーストリッチホテルは多かったけど、マンションは久々ですね。入るのも、見るのも。まあマンション自体はこの廃墟の街にしかね、存在しないからね、今。よし、じゃあ、入ろうか。ここ壊した方が早いな。OK。一応壊しとこう。ゾンビが上がってくるから。危険だからな。よし。じゃあもう上行こう。マンションとかはね、部屋が多いからね、まあ、トイレとかいっぱいあるし、台所も全ての部屋に存在するからね、食い物とかね、見つかったりとか、レンチとかが見つかる確率が結構高いよね。あとは序盤の拠点としてはね、なかなか優秀な防御力を誇ってるよね。よし、ここだったかな。ここ一番頑丈なところだよね。何かあったかな、この一番奥の、一番上の部屋って。これはベランダ。こっちか。ここは、ああ、ここだ。ここだけ一番奥の、この一番厳重な部屋だけね、ちょっと豪華なんだよね。マンション。だからいつもこの上だけ見てたよね。ああ、弾持ってんじゃん。やるね。そしてこのでかい箱、弾期待される。弾欲しいから。あ、弾だけども。そしてガンセーフ。わあ、外れ、外れです。さあさあ、そして屋上へのルートはどこだったかな。あ、でもそうだ、あれだ、スーツケースの可能性があるんだったな。そういえば今思い出したけど、リュックじゃなくてもスーツケース、マンションだったらスーツケースの可能性どっかにねある可能性あるよね。わかんないけど、どこにあるかは全く覚えてないし、探すの大変だけどね。スーツケースね、たまにこういう部屋の一室とかにね置かれてたりするからな。わからんな。確実にあるところをね学ばないと、これはもう狙えないよね。このまあ上の階だけとりあえず見るけど、ここはないな。トイレにはないだろう。こういうところ、あ、金庫とかはあるのか。なるほどね。スーツケースはなし。スーツケースって本当に意外とないよね。ガソリンスタンドぐらいとかでしかね、あんまり見ない。あとどこにあるんだろうな、スーツケース。よし、そして、ここが屋上への道だね。
上に果たしてリュック何もない、何もない、マジで死体も鳥の巣も何一つないわ。マジかよ。マンションの屋上は何もないのか、残念。よし、一気に降りよう。さあ、隣の建物へ来ましたよ。ここはどうだ、見たことあるやつか。ちょっと縦長、うわー、集まってきてるな。これ見たことある気がするな。あー、あそこにリュックあるやつね。あー、ここにもリュックある。あー、リュック2個ある。ここの建物、熱い、熱いやつ、熱い建物だ。ちょっとお前らやめろ、来るな。よし、 OK、 しぶといな。あー、集まってきやがった、マジで。すげえなお前ら。よし、とりあえず片付いた。スパイダーは引っかかっているからとりあえず置いておこう。さあ、これはどうだ。あー、これは外れ。これ本当に入ってんのかな、このちっちゃいカバン。あとはあっち。どうかな？あー、ハンティングライフルのレシーバー。あとは上の階も一応見るか。上の階これ、どうだ？なさそうだけど。どうだろう？あ、あるある。あ、いいね。ここの建物やるじゃん。三つも。こんなにないのにね。足場がないのに。三つもあるぞ。あ、まあ、ないか。でも。三つあってもない。屋上はさすがにないかな。屋上はさすがにないわ。よし、オッケー。これいいね。ここ、やるね。いで、あー、ダメージ食らうな。さすがに。あの高さでも。なんか警官らしき影が見えたけど、気のせいかな。よし、とりあえず次のブロックへ行こう。次のブロックって反対側だ。よし、次はね、ここですね。ホームクッキング。なんちゃら。カフェですね。ボブズカフェ。よし。ん？犬だ。犬もいる。あー、犬か。犬はちょっと仕留めておきたい。不意打ちをね、あるから。犬はね、不意打ちがあるから怖い。よし。ヘッドショット。ボブズカフェはないな。リュックを着たい薄だな。ちょっと屋上だけ見ていこうか。何もないね。何もありません。ボブズカフェゼロです。警官がそこにいるんだよな。怖いな。いで、あー、今のでもやっぱ骨折してるとダメージくる。うわー、犬だ。あー、危ね。ちょっと待って。スレッジハンマー。よし、危ない。ふー、危なかったぜ。ちょっと集まってきたな。警官もこっちに気づいたか。警官も気づいたかって、前にも警官いるじゃねえか。危ない危ない。危ない。あー、破壊してる。破壊の限りを尽くしてやがる、あいつ。とりあえず移動。よし、次ここだ。まだここ見てないよね。この建物はさっきと同じかな。さっき見た系統のやつっぽいな。そうだ。そうだけど、ちょっと違う。うん。ないな。さっき1階のところにあれだよね、スポーツバッグがあった建物だけど、あ、 B か。1階のさっきのとこ瓦礫になってたからないのか。バリエーション違うのか、似たようなやつでも。あ、それとかさっき俺が見て壊した建物か。もう分かんなくなってきたから、まあいいや。よし、ここはクリアとしよう。周りは何もなし。次のブロックへ行きますよ。警官倒すか。警官もう一度スナイパーでやってみるか。チャレンジしよう。2体の警官がいる。3発で死ななかったんだ。4発撃てば死ぬだろう。さすがに。自爆には入ってるから。まずいな。ゲロ攻撃をかわしながら、死んだか。よし、5発なんとか。ヘッドじゃなくても5発なんとか、ひるんでる隙に叩き込んで
外す、これは無理だ、これは厳しいか、あーダメか、うわーしまった、あーしまった、まずい、危ねえ、危なかった、脳震盪は痛いな、あーまだいるじゃん毛が、おいふざけんなよ、とっとっとっと、あカビパンだけかよ、やばいな、痛いな、警官やっぱりスナイパーで殺せなくなってんのはきついか。ザコはさすがに死ぬよな。ザコは死ぬよな。デブは？デブもまあクリティカルで死んだか、今の。きついな、スナイパー、頼みのスナイパーがね。これじゃ結構きついか。きついきつい。敵が多い。敵がマジで多い。ちょっと。エクスプローディングを使おう。もったいないけど。お前ら邪魔。あー、スパイだ。今の死なないんだ。直撃しなかったやつ死ななかったな。マジか。ザコは死ぬんだよね。ザコは全然殺せる。でもやっぱ外れると、ちょっと体力が高いやつは死ななくなるんだな。くそ、次から次へと湧いてきやがるな、マジで。今の当たったか、最後のホーミングやりおるな。よし、一回スパイクで行こう。警官近接でもね、ちょっと慣れとかないと。倒せるか、自爆されたらもう終わりだからな。おっ、叩き込め、やつに反撃の隙を与えるな。おら、昼間続けろ。どうだ、あ外した、やばい、どうだ、自爆もしようとしない、自爆もしようとしないんだけど、勝てない、いて、自爆した、急に自爆しやがった、あの野郎、いってえな、ダメだ、近接じゃ勝てないな、 100% 近接じゃ勝てないな、これ自爆も防げないからな。うん、なんとか自爆に持ち込むことはできるけど、自爆されたら終わりだからね。近接で戦うのは本当にスナイパー撃って外した時ぐらいか、近接を仕掛けるのはそれぐらいだな。倒しきれなかった時に一気に最後スレッジとかで最後まあ倒すかっていうぐらいの時にしか使えないな、近接だから。結局何かと合わせないとね、倒しきれないね。一つの武器で何か倒すっていうのは厳しいな、もう限界だな。よし、次のブロックに、探索に向かおう。俺のバイクどこに置いたっけ？この辺に置いたと思ったけどな。あれ？俺この辺にバイク止めてたけどな。まあ別に拠点近いからね。全然徒歩でも行けるから、まあいいんだけど。ようやく、この上の一段終わったところだ。結構時間かかるな、これ。まだまだ、まだまだありますよ。あと1、2、3、4、5、6個。6個、全部で6個だから、あと5つか。そして、ちょっとずつ消耗してきている。私の体力。でも、バイクなくなったから、緊急脱出が使えなくなったね。ちょっとそれが怖いね。緊急脱出ないと、下手したらね、フェラルとか来たら、ボコボコにされて、何もできなくて死ぬ可能性もあるからな。そこだ。そこだけは注意しておこう。アルコール、せめてアルコールをくれ、俺に。アルコールがないとやばいぞ。よし、とりあえずこの、あれだ、上、ビルの上、見ていこう。建物、店の上にはリュックがね、可能性あるっぽいから。あるかな？でもないか？あったー、スポーツバッグ。どうだー？ないー。多分1個だろう。1個だな。うん、残念。次行こう。まあ、この上にあるってことは向こうのガンショップにもあるはずだ。あ、間違えた、危ない、危ねえ、はしごの場所間違えた、危ねえ、途中で乗ったからよかった。あー怖い怖い。そしてガンショップの裏行こう。ん、あー蜂か。さあここにスポーツバッグ、あー外れ。いやーこれだけ見てもないのか。怖い怖い怖い。蜂が近い。あっちも行くか。ブック。本屋の上。
あるかな、本屋の上も。死体。こっちかな？あー、あったあった。ダッフルバッグ。あー、ないか、でも。惜しいなー。マジで見つからんねー。これだけ探してもないんだもんな。結構探してるけどね。もう確率的には意外と探してるから見つかってもいいレベルだとは思うけどな。うわ、蜂だ。ほっ。葬儀場の上はなさそうだな。葬儀場は大して、中も多分リュックないだろうからな。いいか。よし、OK。葬儀場もクリア。で、この高さでもダメージ食らうのか、骨折してたら。OK。じゃあ、このブロックは終わりだね。次のブロックへ行こう。あ、ここの建物。ここにリュックが、あ、ないな。このリュックがないパターンの建物になってしまったな、ここも。上の階もしかしたらあるのかもしれないけど。ないだろうな、おそらく。バリエーション違いの建物、わかんないよな。あ、しかもまた景観湧いてるか。きつい。きついな。先にこっちから見ていこう。待ち得てはないのか、本当に。あー、リュックあった。どうだ。あー、外れ。そして、ダッフルバック。どうだ。あー、水。うわー、犬だー。焦った。危ない、危ない、危ない。危ない、危ないから。やめて、やめて、やめて。痛えー、感染したし、ダメージもでかいし、犬いるし。マジかー。痛えー、痛えーわ、マジで。やっぱりきついな。ずっと戦い続けるのは、ね。やはり消耗していくな。あ、バイクあった。え、バイクこんなとこあったぞ。俺こんなとこに止めてたの。え、嘘、マジで。え、こんなとこ止めてた。こんなとこ止めてたのか。あ、そうか。あ、そうだ。そうか。移動したんだ。先に移動させて、そうか、こっちに来たのか。で、先にこっちを見たんだな。警官後にして。そうか、そうか。よかったー。なんだ、勘違いしててよかったー。バイクあったー。とりあえず逃げよう。この建物もほとんどなかったな。うわー、恐ろしい。あの建物見てないな。これだけ、あー、犬来たか。犬来たな。ちょっと待って待って待って。一旦回復入れとこうか。一旦回復入れつつ、スレッジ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 。わーちゃー。あれ、当たんなかった。今何、今何。ほら、よし、危ない。危なかったぜー、セーフ。やべやべ、マジで。敵が多すぎてやまないし、倒しても倒しても出てくるからね。この建物は、上かな？上にあったっけかな？上にあった気がするな。一個ぐらいは。よいしょ。あー、でもデスク。鳥の巣。あって、本棚。あー、ないか。ないか。屋上は？あー、ないな。ないやつか。上にもなかったか、一個も。よし。OK。敵が多すぎて、やばいな。こっちは見たな。よし。そして、ダッフルバック。あ、外れ。こんなところにさっきなかった気がするけどな。やっぱバリエーション違いとかで、置いてあんのかな。だとしたらもう、見つけれないな。似たような建物でも、あるかないかは、わからなくなるし。リュックの配置とかはもしかしたら結構ランダムなのかもしれないな。こっち側は、何もないか。ないかな。この辺、ないか。ゴミが配置されてたら、リュック、ないのかな。ゴミかリュックみたいな。そんな感じなのかな。ランダムで。
変わるのかもしれないよね。ゴミのあるところにもしかしたらリュックがあるか、まあコンクリとかも可能性あるかもしれないしな。まあ、ここゴミだもんな。ここスポーツバッグだったから、最初見た時スポーツバッグだったからゴミになってるからね。だからゴミかリュックなんだよな、おそらく。ってことはあれだよね、まあ今までなかった建物でも、あのゴミのところは、上にゴミがあったところはリュックになってる可能性もあるということか。それはわからんな。そうなるともうどこもね、どこを調べればいいのかっていうのはかなり範囲がね、捜索範囲が膨大になってくるからな。危ない危ない危ない。スパイダー、あー、落ちちゃった。危ねえ。骨折治ってた、ラッキー。知らないうちに骨折治ってたぜ。危ない。もうゾンビがうじゃうじゃいる。よし、次のブロックへ行こう。そして、あ、ここはどうだ？あるあるある。ここいっぱいあったところだ。いっぱいあったところだけど、あそこはゴミになってるね。やっぱゴミか。ゴミか、あれだ。リュックだ。リュックのところはゴミになるんだな。そして、スポーツバッグ。ああ、メガネ。上にも確かもう一個あったよね。可能性あったから。一応見よう。ゴミかもしれないけど、ゴミになってるかもしれないけど。上にも一箇所。あったあったあった。よしよし。これ、ちっちゃいやつ。ああ、水。水かー。残念。外れです。集まってきています。さあ、脱出だ。警官のところにリュックあるな。怖いな。ああ、警官いるし、挟まれた。挟み撃ち警官だ。まずい。まずいぞ。車もあるからな、怖いな。一旦、いや、待ってよ。もう、エクスプローディングだ。エクスプローディングに頼む。ああ、犬も来た。犬来たから、まずは、お前を仕留めないと。ああ、木に登ってるよ。ほわー。よし、危ない。あ、車が、あ、車がどんどん壊されてるぞ、あのナースによって。あ、車壊す、あ、爆発しなかった。エクスプローディングで行くしかない。おらー、あ、犬来てるじゃん。よいしょー。死んだか。死んだ。よし、直撃2発で死ぬ。よいしょ、危ない。タイミング、雑魚が多いな。増えてきた。警官の死体だけ。よし、ショットガン。あいつ、あの警官はちょっときついか。どんどん消耗していく、俺が。スポーツバッグあったよね。よし。どうだ、ない。くそー、ないなー。あー、火が壊れた。あー、そしてリュック。そしてリュックありましたよ。どうだ、あー、ダメだ。コンボの600か。残念。ないね。こっち側はなしか。この建物はどうかな？あー、ゴミだ。ゴミになっている。ないな。結構ゴミ率高いな。ないか、残念。これでとりあえず、2段目のね、ブロック終了ですね。よし、とりあえずもう結構時間経っちゃったな。昼過ぎか、14時だな。もう今回はじゃあこのぐらいにしておきましょう。最後にあの警官倒すか。エクスプローディングでいこう。きついなぁ。警官はマジでエクスプローディングじゃないときついかもしれんな。外した今の。一発外れたか。あ、外れた。あ、外れてる。なんで？体を、うまく当たってないな。近くじゃないと当てにくいのか、意外と。危ね。くらえ。よし、死んだ。周りの雑魚もちょっとは削ったけど、厳しいな。あー、いいね。雑魚は結構いいね。やっぱ足元打ちでも結構倒せるけど。ちょっと体力の高いスパイダーとか、
そういうのはね、きついな。ホードだったら体力高いやつ山ほど来るからな。ソルジャーとかハズマットには効かなさそうだな、一撃では。弾がね、多分そんなに作れないんだよね。作ってもまあ限界があるから、買わずにはね、そんなむやみやたらには撃てないだろうからね。よし、とりあえず今日は、探索はここまでにしようか。感染もしちゃってるからね、一旦帰還しよう。というわけでね、また次回もね、待ち得て探しね、続けていきたいと思います。ホードまでね、頑張ってなんとかね、待ち得てを見つけたいですね。というわけでね、今回はこの辺で終了します。この動画が良かったらグッドボタンと、チャンネル登録ね、お願いします。ご視聴ありがとうございました。逃げろ。